そこそこ車は走ってるんで死にゃせんでしょ。ちょっと風が強いのはですね、ここの土地柄なんですけど、向こうに観光地があって、駅はあの向こう右側の皆さんが出入りしているところです。駅はあっちです。で、多分山はあっちなんですけど、本当に山あるかな。あ、これはキャンプ場ですね。キャンプ場こっちとは書いてあります。なんと鮎釣りし発見。釣れてるでしょうか鮎。あちらには、キャンプをされてる方がいます。お邪魔したいけど僕は言葉が通じませんし、他人です。どっかで見覚えのあるジャンシータウンシップ、こっちになんかそんな名前がある山があったような。バス発見。バス発見しました。バスがあるんですね。時間1時間に1本もないような感じの表示だったんで、途中にあったバス停はですね、バス行きましたね。どこに行くんでしょう。橋を渡って行きましたね。渡ってみましょう。ベイジャオブリッジというのがあります。ちょっと行ってみましょう。おお、立派な吊り橋ですね。この吊り橋は同時に50人しか渡っちゃいけません。危ないっすと書いてあります。この吊り橋を渡ったらどうなるんでしょうね。反対側に行くだけでしたね。例えばあんな山に登ってみたいでガンス、ここを渡った方がいいのか、また別の橋があるのか、いろいろと探っているところです。あればいいけどな的なですね。渡ってもね、向こうに行って道があると思うんですけど、ちょっと行ってみましょう。意外や意外、台湾釣り、川釣りですね、清流釣り盛んなようですね。あそこにお二人、こちらにもお二人、鮎ではなさそうなんですけど、釣りされてます。釣り場所を渡ってきたらですね、今ここです的な、周回路があるみたいですね。今あそこでしょ、あそこ。なんかこうやってクリーッと尖り岩を回って戻れるようになってるじゃん。ちょっと行きたいじゃん。こちらは、水曜から日曜まで営業、開始中と書いてあります。入るためには55元のなんか食ってくれと。ちょっと今日お休みみたいですね。今日は週の2なんで、週3から明日から空いてます。こっちに行けば道あるよ的な。むむむむ、いつかトレッキングルートがあるかと思ったら、なんとトラックの音がし始めましたね。途中緑の服を着たバイク、郵便局のおじさん、お兄さんがですね、ブーって行っちゃったから、お、人が通るんだと思ったら、何のことはない、ただの道でござる。会いたーす。いや、確かにね、 OSM の地図上では路地って道路の路だったもんな。道だったよ。ガチョーン。全容が見えました。あそこの橋を渡ってここを歩いただけでした。じゃんじゃん。展望は若干出てきました。登山ではありませんが、熊本で言うなれば金峰山を下から登ってるみたいなね。ご利益があるのかないのか分かりませんけど、あの山に登ればよかったですね。登山口があったか分かんないし、本当はあそこに行きたかったんですけど、ちょっとルートが歩くのもなんだったんで、曲がって橋を渡ったらこっちに来ちゃいました。尖り石地方に来ましたが、結局ずっとアスファルトの道でした。これ以上行っても仕方がないのかなと思って諦めております。この辺はキャンプ場がところどころ
あるみたいです。もうちょっと歩くのも大変なんで、乗せてって攻撃をやろうかと思っています。3台ほど工事関係の車両にただ紙を見せてあっちあっちって言ったけど、全部反対車線なんですね。まあ基本ダメダメみたいな感じでした。求む向こう行き、いやちょうど T 字路で待ってたらですね、東屋があったんですけど、あそこで待ってたら奥のじゃなかった T 字の逆のところからポイッと、あれは三菱のランエボかな、ランエボじゃない古いランサーみたいなのがポロリッと出てきて、しまったサインは遅れませんでした。下に降りるまでに来てほしいな、1台甘いってすいません。おじさんが乗せてくれました。71歳で日本語がちょっとできるおじさんです。この道は、シュラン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 、どうやら駅まで送ってくれるみたいです。ありがとうございます。先生、おじさん名前は、名前ラ、ラ、ラーさん、ラーさん、ラーさん、先生、ラーさんに乗せてもらいました。ありがとうラーさん。駅に着いたんで飯食って帰ります。